おはようございます。ジンギター工房の神谷です。いつもご視聴ありがとうございます。本日はですね、アメスタタイプ2点支持のトレモロブリッジのマウントの仕方です。フェンダーのストラトですね。で、カスタムショップ製です。私の時代だとアメリカンスタンダードシリーズってやつですよね。今なんていうのかな、アメリカンシリーズでしたっけ。まずはじめに支点の部分なんですけれど、拡大するとこんな感じです。こういう風にナイフエッジになってるんですね。前動画でね、6点支持のセッティングの仕方はご紹介しましたけれど、6点支持の場合はアーミングすると接してる部分が常にこう動いちゃうんですよ。で、ところが2点支持の場合はこのようにナイフエッジになってるので、スタッド側のこのくぼみとこのブリッジ側のこの尖った部分がこうガスッとこうね、はまって、ここの1点から動かないんですね。このアーミングしても。なので、この2点支持のトレモロブリッジの方がチューニングの安定性は高いです。チューニングが狂いにくいということですね。完璧なナイフみたいな先が尖ってる状態っていうわけではなく、このように若干のね、丸みはあるんですよ。ナイフエッジといってもね。こんな風な感じで噛み合ってるんですけれど、チェックしてみたらね、少しもうこの辺が潰れてるんですよね。後でね、調整した時に分かったんですけれど、ちょっとガタつきは出ちゃいました。そのガタつきをなくすポジションが見つけられたので良かったんですけれど、新品の状態であれば、ここの部分っていうのはもう少し綺麗にね、整ってるはずです。とりあえず皆様に説明をしやすいように、あとね、撮影をしやすいように、ピックガードが邪魔になるので、取り外しちゃいました。で、裏のスプリングも外します。弦も外します。セッティングの仕方なんですけれど、基本的にマウントの仕方は6点支持と一緒なんですよね。ブリッジのこの底の面がボディの表面に密着している、ほぼつらい位置の状態で位置するようにセッティングをしてあげます。ナイフエッジの近くまで位置させます。トレモロブリッジを押さえつけながら徐々にこのマイナスドライバーでスタッドをこう下ろしていくんですよ。そうすると今ここですね。ぴったりくぼみにはまりましたよね。で、この部分がちょうどくぼみにはまってる状態です。で、ここで少しこう上へ上げたり下へこう下げたりすると、ブリッジ自体が少し上下に動いちゃうじゃないですか。一弦側も一緒です。くぼみにピタッとはまる位置を探ってほしいんですね。6弦側をセットしました。1弦側をセットしました。1弦側を調整したからといって、また今度6弦側をチェックしてみると、ちょっとね、ガタつきが出る場合があるんですよ。なので、二重チェックしてくださいね。はい。で、この段階で、とりあえず動かしてみます。ナイフエッジの部分にこうちゃんと噛むように押さえつけながら、こうやって動かしてみて、この時点でガタつきがなければ、もうこれで完成です。2点支持の場合はね。6点みたいにあと4本調整する必要はないので、ある意味簡単っちゃ簡単なんですよね。でね、注意しなければいけないのは、この時点でもしガタつきがあった場合、例えばこんな場合です。これよく見ててください。こうやって動かした時に、ブリッジの後ろ側がボディにつく瞬間にカタッってなるの分かります？この一瞬カチッ、このガタッってなる。こういう状態のガタつきがあるとダメです。なので、こういうガタつきがないポジションを探って、そこに調整してください。で、一つ補足なんですけれど、2点支持の場合に関しては、このぴったりボディと密着させてセッティングするっていう方法だと、割とシビアに行わなければいけないんですけれど、逆に、ボディからごくごくわずかね、このスタッドのこのね、位置、要はスタッドのこの上下の位置をボディと密着する部分よりか少しだけこう上上げてもいいと思います。その方が逆にセッティングしやすいですね。6点支持の場合っていうのは上上げすぎるとそれだけ遊びが増えちゃいますから、
よりチューニングが安定しなくなるんですね。なので、6点指示のセッティングの仕方に関しては前の動画をねご参考していただきたいんですけれど、2点指示の場合に関しては微妙にこう位置が上になっても特段支障は出ないです。はい、ここまでセッティングできたらトレモロスプリングを、1本だけかけてみましょう。3本かけるとかなりねきつくね締まっちゃうんで1本ぐらいがいいです。でこの1本かけた状態でアームを取り付けてちょっとねこう動かしてみます。でこの動かしてみて特に問題なくスムーズに動けばOK です。でね注意するべき点は、弦が張られてないのでこの状態ではねものによってはこういう風な感じで左右に動く場合があるんですね。この動きです。この動き弦でこうやって引っ張られてるとこの動きは起きないんですけれど、でこういう場合には弦を 2,3 本かけてあげてスタッドに対してトレモロブリッジのこのナイフエッジがこうやってグッとこう押さえつけられるのでチェックしやすいです。はい、でそれで弦を全部張っていきますね。もうトレモロスプリングも3本かけてます。ボディに対してまだブリッジが完全にこう接してる密着している状態、弦をね少しこう張ってあげるんですね。どっか適当な弦をポーンと鳴らしてブリッジの後ろ側を指でグッと押さえてあげるんです。でそうするとセッティングがおかしいな状態の場合とかは押さえつけた時に音程が少しシャープするんですね。要は少しこうグッと傾くというか、なのでその時点で少しちょっとおかしいのかなっていう風なのが分かったりもします。でこれはねボディが正確に平らになってる場合ですね。平らになってない場合はいくらこう正確にセッティングできていたとしてもグッと押さえつけると少しシャープしちゃう場合とかよくあるので、あくまでガタつきがなくトレモロブリッジが動くっていうのが最優先ですね。あとは、チューニングをしていってセッティングですね。このギターの場合にはフローティングセッティングにしてくれということだったので裏のスプリングをね調整してフローティングになるようにセッティングしてますけれど、でスムーズにアーミングできるかどうかブリッジが動くかどうか、それも大切なチェックポイントです。このギターに関しては、最終的にナットの溝の部分に、ナット専用のグリス潤滑剤ですねも塗布したりしてセッティングはしたんですけれど、やっぱりアーミングをしてしまうと特に5、6弦あたりかなはかなりシャープしちゃいましたね。でこの辺をもし改善していくとなるとナットを例えばブラックタスクにするとか、あとは 1,2 弦にストリングガイドがあるのでそれを外すとかね、ペグをロック式のものに変えてあげるとか、そういう処置が必要になってきます。あらゆるところの目を潰していけばチューニングの安定性につながるということです。はい、最後にね、ちょっとはてなと思ったことがあったので、このギターに関してね、スタッドの中心から中心までの間隔っていうのは、約 56mm なんですね。この部分をこう正確に測るっていうのは、毎回意識することではないので、正確にここの寸法が何ミリなのかっていうのはわからないんですけれど、後藤さんのカタログ見る限りは 56mm で設計されてますから、おそらくね 56mm だと思うんですけれど、多くはまずこのスタッドのアンカーは、56mm だったんです。 56.2mm とか。ところが、ブリッジプレートのこの切り欠きの中心から中心を測ってみたところ 57mm あったんですね。なんか結構違うなと思って、最終的にセッティングした後にこのマウントした状態を見てみたら、これ分かります？1弦側も少し内側に寄ってますし、6弦側もこのように少し内側に寄ってるんですね。要はスタッドのこの間隔が 56mm なのに対してブリッジプレート側のこの切り欠きの中心から中心までの距離が 57mm なので左右 0.5mm ずつですけれど、
こう微妙に幅広なわけですよ。なのでこのようになっちゃうんですよね。じゃあこれが製品の不良かって言われると、なんでこういう風になってんのかなっていうのはね、ちょっとわかんないんですけれど、これがボディ側のスタッドが感覚が違うっていうんだったらね、まあ話はわかるんですけれど、ブリッジ側が 57mm になってたので、ちょっとね、ハテナだったんです。はい、いかがでしたでしょうか。今日はちょっとね、気温が上がって、夜に雨が降ったみたいですけどね。先週ね、スキーに行った時に、今年初滑りだったんですけれど、去年まではハーネスをつけて、後ろからこうロープでこうやって引っ張って支えてあげないと、ブレーキとか速度調整もできなくて心配だったんですけれど、今年はね、もう最初からね、いや、私たちはもうロープいらないっていうんで、やらしてみたんですよ。そしたらね、もうスイスイいけるようになりましたね。もう本当に親としては、ようやくロープなしで滑ってくれたと思ってね、もう感激でした。本当に。もうこれからもっともっとガンガンね、上までトップまで行けるようにこうしごいていきたいと思いますけれど、夫婦ともにね、ガンガン滑るんですよ、スキー。それこそ昔はですよとかなんてね、そんなのもまあでももちろんということで、今週もスキーに行きたいと思ってます。一応ね、水上に行く予定ですね。2人の様子を見ながらトップまで連れてって、で滑れるところは自分で滑らせて、ちょっとここ急だなとかっていうところはハーネスでね、支えながら滑っていきたいなっていうふうに思ってます。はい。ということで、いかがでしたでしょうか。よろしければ高評価ボタンとチャンネル登録お願いします。それでは。